どうも、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、新アイテムを買いに行きますよ。その名も、IC グラップラー。名前からなんとなく想像がつくな。グラップラー使った後に足が凍るとか、そんな感じでしょうね。レア度はエキゾチックで、あの小屋にいる NPC が売ってくれるらしいけど、飛距離が足りませんでした GG。しょっぱなから何やってんだ。まあ、売り切れることはないと思うので、下の小屋から漁っていきましょう。あ。効果だけでこれだけぐだれるの逆にすげえよ。とりあえずシールド半分ついたし、最低限の準備はできたので大丈夫でしょう。まだ敵がいるみたいだな。あ、グラップラーの音、ここで買ったのかな？青のショットガン出たな。これで戦う準備はさらにバッチリ。てかなんか聞こえるんだけど、まさか敵ではあるまいな。上で NPC が踊ってるのかな？おお、エピックのバースト。かなりいい武器揃ったな。てか敵がいたはずなのに、あんま漁られてなかったね。こいつか、愉快なやつだな。すいません、IC グラッパー売ってください。400円ゴッドだ。シリアルをひんやりさせるのにもいいぞ。はい、これでシリアルをひんやりさせますってどういうこと？よし、早速使ってみよう。おお、滑る滑る、楽しい。軽くスキーの気分を味わえるな。じゃあ、アップな。勢い余って命を落とすところだったな。やっぱこれ、扱い難しいよね。楽しいけど、足が滑ると普通に戦いにくいもんな。でもせっかく買ったし、IC グラップラーの上手い活かし方を模索していくわよ。まず、高いところに移動したいときは、こうなっちゃうから、ちょっと微妙ね。わざわざ建築で勢い殺さないといけないとは、やっぱり弱いんじゃね？そんなことないはずよ。きっと IC グラップラーにしかできないことだってあるわ。お、これは、復活したコンバットショットガン。めちゃくちゃ通り過ぎちゃってますけど。ああ、前に進まない。やっぱり使いにくそうじゃねえか。それより、久々のコンバット嬉しいね。使うのが楽しみだわ。あ、紫ポンプ出ちゃった。ならさすがに使うかな。結局コンバット使わないんかい。まあコンバットはまたの機会ね。お、敵。てかあの人足凍ってない？ IC グラップラー持ってる民か、霊夢以外にもいたんだな。最初にあの小屋に降りてた人かな。滝壺まで泳いでいったな。アンチ外にもまだ敵がいたから、先に IC グラップラーで、川を渡っておくわ。ここはかなり広い平原だから、動きやすくていいな。まるでスケートしてる気分ね。と、敵発見。相手は狙いを定めづらいようだ。よし、ちょっと削ったから、ショックウェーブランチャーで詰める。気が邪魔だな。と思ったら相手もショックウェーブで逃げた。なら、今度は IC グラップラーだ。これを相手の建築にくっつけて、軽やかに滑りながら、ポンプをズドン。どう今の、IC グラップラーならではの攻めだったんじゃない？そのままの勢いでかなり下まで滑っちゃったけどな。む、多分ここに敵いるわ。警戒態勢。あ、ビーコンスキャナーだ。待って、後ろからも狙われてる？逃げろー。こういう時は素早く動けていいな。さらに、IC グラップラーならではの強み。滑りながら回復できる。確かに小屋便利だ。地形にもよるけど、逃げには結構使えるな。今だってもう一回狙われてたけど、結構な速度で動いてたから、当たらなかったわ。でもやっぱ一番の強みは、回数制限がないってことかもな。そう、いくらでも使えちゃう。ちょっと癖が強いけど、慣れれば相当強いアイテムよ。おっと、後ろに敵いたか。川の中かな。めっちゃ撃ってくるわね。あれは、リンクス進化前。ポケモンじゃねえんだから。あのスキンってことはボットちゃんかな。あのリンクス普通に使ってる人ほとんど見ないもんな。同じスキンだからちょっと倒すの忍びないけど、放っておくわけにもいかないんでね。あ、この自販機、デカポ買えるのか。お金払うのちょっと嫌だけど、今めっちゃ欲しいので買っちゃう。ラッキー、紫のカラス発見。金スカー落としたな。バーストと交換しておきましょう。足音聞こえるー。めっちゃ近いぞ。よし、先に反応できた。ヘッドホンのおかげね。この人、普通のグラップラー落としたぞ。交換したい気持ちがゼロではない。でも私は最後まで IC グラップラーを使うぞ。やっぱり使ってて楽しいしね。お、遠いけど撃ってみるか。シールドなしか、ボットかな。オッケー、ストーム迫ってきてるけど、
滑っていけるから問題なしですね。車発見、スカーで射撃します。直接ダメージ少しは当てたいところ。よし、一発ヘッショ入った。相手が車だろうと追いつくことはできるんだよ。そう、IC グラップラーならね。は、早い。ほらほら、そんなところで安心してていいのかい。私はもうここにいるよ。これにはたまらずショックウェーブで逃げたな。リスキーリールズに入られたか、そこまでは追えないわね。あ、でもリスキーで別の敵に攻められ逃げ出したようだぞ。今度こそ逃がさないわよ。さっきよりも距離はありそうだが。くらえ、今考えた合わせ技。 IC ショックウェーブ。ものすごいスピード。勢い余ってショットガンの射程じゃなくなったけど、どうですか今の。相手もびっくりでしょ。 IC グラップラー、結構ロマンあるな。いやー、思ったよりもいいじゃん。私かなり気に入ったわよ。私も正直最初は微妙かなと思ったけど、結構使い道ありそうじゃん。さて、スクリーンの上取りに行きますか。建築で、グラップラーあるのに使わないってよ。この子上に登るのは苦手なのよ。まあ滑って落ちたら下手すらしにかねんからな。で、ここアンチ入ってないじゃん。マップ見間違えてた、あの白いやつスクリーンかと思って。どうする、せっかくの高所だが。下に敵いっぱいいそうだし降りたくない。そうだ、あそこの誰かの建築まで頑張って繋げよう。落とされそうだな。ショックウェーブ打つ心の準備だけしておくわ。でもこれ間に合いそうじゃない。一応石の床屋根だし、すぐには壊れない。よし、なんとか間に合ったっぽい。ここはアンチにも入ってるし強いわよ。で、グラップラーで登ってきた。すごい、足が凍らないなんてずるいぞ。そっちが普通なんだよ。さすがにきついか。いや、なぜかかった。残り3、超ギリギリだ。おい、ミニポもいいけど、フロッパー拾って食べた方が回復早いんじゃ。ダメ、アイテムがごちゃごちゃしててフロッパー取れない。とりあえずミニポの虫か。追い崩されてる。ショックウェーブ、間に合えねー。虚しく時間差で弾けるショックウェーブ。くそー、崩されるって分かってたのに反応が追いつかなかった。フロッパーのところでアタッタしちゃったな。負けてしまったけど、IC グラップラーは十分楽しめたわ。ダイナミックな戦いができたりするので、インゴットに余裕がある人は、購入を検討してみてはいかがでしょうか。ということで、いかがだったかな。チャンネル登録や高評価、クリエイターサポートはグサをゆっくりまで、よろしくお願いします。それじゃあ私たちはこの辺で失礼します。また別の動画で会おうね。バイバイ。皆さん、最後までご視聴、ありがとうございました。この動画を見てくれた方に、おすすめの動画を貼ってみたよ。ぜひぜひ、そちらの方もチェックしてみてね。チャンネル登録も、まだの方は画面上のアイコンからできるから、どうぞよろしくお願いしますなんだぜ。それじゃあ、また別の動画でお会いしましょう。まったねー。